分ぐらい。12、3分。でもうちらのノロノロだと20分ぐらいかかる。なんかもう全然観光地っぽくないね。こういう国道普通に歩いてると。こんな大きい橋。どこ？あ、ダイソーだ。街だね、普通に。どこ？あった。ほんと急に出てきたね。あった。工房の湯、イコナセオ。あった。これやこれ。お、ここにイコナソって書いてある。イコナソ。うん。あ、電子レンジだ。え、すごいいい宿。広い。広い。うわ、広い。広い。何これ。めちゃ広いじゃん。おお。めっちゃ広。布団がもう布団敷かれてる。うわ、家みたい。広っ。うわ、別の部屋が寝室があるちゃんと。めっちゃ広。見て。冷蔵庫？どこに冷蔵庫？これ寝室にこれで行くでしょ。ほら。あら。あ、暗くて見えないけど。巨大な冷蔵庫。おお。本当だ。すげえ冷凍庫。あ、これが持ち込み用だ。あ、どういうこと？お風呂付きって。うわ。温泉が湧くんだ。そすげえ。家じゃんこれ。う。家だけど温泉。すごっ。温泉が湧くんだ。あの上にも書いてある。ほら、温泉を直引きしてますだって。うん。すっげえ面白いなここ。ほら、いっぱいアメニティある。うお。いや、で、うん、いい部屋うん、はこれが露天なんだ。ナイレのフェイスタオルはお持ち帰りいただきますだって。うん。あ、これね。すごい。なんでクラシックカーね。の写真が飾られてる。
おお、貸し切り。おお。あ、いいね。美味しそう。はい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 。はい。いいっすね。はい。柔らか。これでした。あ、玉ねこれなんだっけ。あれ。ぎ。それお味噌汁だよ。黒いよ、ちょっと。本当だ。塩辛だ。塩辛？これ先生食べられない。本当だ。私食べられない。これドレッシングどうしようね。そうだね。サラシーザーだね。干物だね。これ何鍋？味噌汁じゃね。味噌汁か。